はい、スタート。やべえ、動いてるよ。つけちゃおうか。あ、こっちも取っちゃう。あららら、こっちもう一回。やべえ。なんかお父さんすごいよこれ。ほら。ねね。とりあえずどこまで行くんですか。上までですか。上まで。この辺で大丈夫です。この辺でいいの。もう終わり、もう終わり。じゃああっちあっち行くの今度。これ何 YouTube 再生とかやるの。なんかやるの。はいはい、どうぞ皆さん。今日はよかったらどうぞ。今日は寒い日曜日です。はい。